ほどのモサブリじゃ。集中しろ姫、邪魔したことはある。いいですよ。何が折れても拳がある。拳が砕けても頭突きがあるぜ。喧嘩はダメです。応援ならいくらでも。また獣火を見舞おう。新たな戦場でな。真田家の飯はうまい。そして力が湧いてくる。これからは信行様のような寡黙な男がモテるのであろうか。撃たれても撃たれても立ち上がるぜ。雪村様のように。まだまだ。行きましょう、政宗様。あなたの居するところを知らしめる。生ぬるいバトルはお断りだぞ、優先。天に登ってこその竜。俺は絶対落ちはしねえ。てめえも今に苛まれているようだな。剣先を鈍らせる者、迷いか。次は下しにはかからねえ。ただ全力で取りに行く。
特攻なり。この私に告げ。うるさいわね。聞こえるでござる。貴殿の熱き魂の叫びか。私の正義と理念にかけて、いずれ貴様を討伐する。そんなにわらわの怒った顔が見たいのかしら。貴様生意気だ。アセウス様に言いつけてやる。悪いわね。あなたのものにはなりたくないわ。剣よ、ここで私と一刺し舞いまし。はい、喜んで。剣心様、軍神の剣は膝をつかない。望むならばお見せしましょう、そなたに非番。阻めるものなど天下にあらず。だってかすかあの方を守った。もはやこれまで。荒口をしよ。ここからが本番だ。ヒントでも気を抜けば即刻あの世行きだよ。六門戦の使いにかけてここは通さぬ。ああ、俺もまた生き様みたいな技術が使えたらな。ジャリ
カーが正幸様のことをあれは悪い男だと言ってた。ほほ、後をくそめながら巡り合う、見つめ合い、そして殴り合う。そう、すべては愛あるがゆえに。高ぶる戦は久しぶりだな。心の内を捨てるな。ランバルトのままごとに比べれば。うわっ、壮大いたっ。一息つくのもなし。休めとは聞いていない以上仕方がない。守れずに引かねばならぬと。鬼か天狗か、いずれにせよ魔王には及ぶまい。次こそは必ずあなたの骨を野ざらしとする。そうすればきっと私は。集中していこう。敵もまた強い。しっかり礼を尽くすべきだろうが。心地いいな。こんな勝負は本当に久しぶりだ。冷たき掟に生きる者よ、次こそお前を止めてみせる。で来るこった。出し惜しみなんざしてる間じゃない。
らおらどけどけ、海賊様のお通りだ。ムサク、ムサク、ムサク、あまりにもムサク。勝ちを拾わせてやる、コタロの名。大海原が、異国の海が俺を待ってるってのによ。客か、もてなしてやるよ。俺たちが教えてやるぜ、わびさびをな。戦もなんじゃないね。我が輩の深追いは禁物だよ。最低だ。さっさと渡せ体をよ。次こそ飲ませてやる。ツランカじゃねえ、てめえのヘドーな。どっちが先に倒せるか勝負だ。梵天丸、面白え、いけてやるよ。頑張れ、引いてやるのは今だけだ。覚悟しとけ、次やるときはもっと強くなった俺が相手だ。あんたの底力を見せてみろよ。それとも重りが必要か。心配無用、そなたの手助けなど。死んだとしても俺は諦めねえ。俺の理想、望みのままに誰もが必ず立ち上がる。おかみはこの雪ほどの負けでござる。しからばごめん。あなたを殺す者があるとすれば、それは油断の。足を救われぬよう気をつけてください、信長公。くだらぬ懸念はいらぬと告げたはずよ、光秀。幸福進化として死に受けるのならそれはそれで。いとましのぎにはなったわ。信長公、たとえこの身が滅びようとも、私はずっとあなたのそばに。さてどうする、秀吉。聞くまでもない。前進あるのみよ。しかとも。どれ、一つしつけてあげようか。力なき者には何も救えぬのだ。今しばらく貴殿と槍を交えていとうござる。貴様にはこの国を救えぬ、それが現実よ。我が日本、火に燃え我が炎は。
ここは引くよ。潔くね。お前の力はよく分かった。やはり世でなければ止められぬか。必要必要。世の影もなき天下統一か。それはそれで趣深い。すまないが少し眠くてね。手荒となるが構わないな。次はぜひケレン身もなき佐々木の番って会いたいものだ。決着はまたの機会だな。それまで燃え尽きるな、友よ。足元救われちゃつまんねえぜ、大将。ああ、分かっている。お前も警戒してくれ、サスケ。勝ちたいのはお互い様ってか。冗談。申し訳ござりませぬ、親父様、兄上。乗らせ続けたその思いを今こそ解き放つんだ。この信行、心得た。凄まじい威風だ。さて、わしの拳とはどちらが上かな。ここまでだと。いや、俺は断じて負けはせぬ。力にはだけ。違う、絆は不滅だ。ここまで至るとは、類いまれなる者の不情。正幸、おやつの力を共に見極めようぞ。この正幸、音をつかまつりましょう。いやいや、お前さん、親方様の面金にかなったんだ。十分喜びだ。あっぱれよ。それだけの猛者であれば、世を大抵にも導けよ。精進せよ。この正幸も焼きが回ったかね。ここはちょいと撤退だ。